はいどうも黒です。今日はですね、秋田県大館市にありますほの風フリーサイトにやってきました。今日はワンティグリスのレーベンネストを貼りました。はい、もう焚き火はね、十分楽しんだんでね、薪も消耗すごいんでね、中に来ました。テント閉めて、こっからね、ちょっとこもってやろうかなと思います。だいぶね、今日寒いんでね、お鍋作ります。今日は本当にね、こうパパッとね、あったかい鍋をね、作ろうかなと思います。
よし、じゃあね、行ってみたいと思います。いやー、最後にね、唐辛子をね、振りました。いやー、うまそうじゃないか。ユッケジャン、いただきます。あー、うめえ。牛の出汁がね、めちゃくちゃ出てる。もやしがね、うまいんだね、このもやしが。辛いけど入る、この辛みがねめちゃくちゃうまいっす。もやしはねすごいシャキシャキ、めちゃくちゃいい。牛のお出汁でね、ほんと野菜がねうまいっす。いやー、お鍋ねあったまりますよ。ほんと足がねポカポカしてきたっす。はい、じゃあ最後はね、サリ麺食います。お前久しぶりに食うね、これ。めちゃくちゃうまいんだよね、この麺。サリ麺できましたね。いやー、熱々です。ほんと。いや、うまそう。麺がねめちゃくちゃ長いっす。もう一回いくか。よし、じゃあサリ麺いただきます。めちゃくちゃうまい。麺がね甘いんですよ。いやー、これはねほんとうまいっす。言葉にねならないです。いやー、これほんとね麺多いんですけどね、これは入る。本当にねこの麺うまいんですよね。麺の弾力もねすごいいいですしね、味もいいし、これ最高っす。すいません、今日もやってしまいました。やっぱりねサリ麺食ったら米ですよ。これは外せないっす。いただきます。もう米の香りがやばいって。この湯気もやばいしね、ほんとうまい米は。じゃあね、この麺を米に乗っけていきたいと思います。めちゃくちゃうまい。ご飯にねめちゃくちゃ合いますよ。まあ、キャンプの締めはねもう炭水化物ですよ。この湯気がねめちゃくちゃうまそうなんですよ。じゃあ麺と米を楽しんだら今日は寝ようかなと思います。それじゃあおやすみなさい。